<laughs> それで、どうすればこるの <laughs> なんかゃのに <laughs> なんかゃのにし <laughs> なやかちうのにいろ <laughs> んちうのなことを乗り越えて、<laughs> <laughs> 自分の,あの経験としてですね、積み重ねてやりたいことを実現できるのかっていうのを、私、こうちょっと <laughs> 皆さんと一緒に私ももっと聞きたいなと思ってでやっぱり、たくましくいろんな方を乗り越えていって、先ほどおっしゃったように。 ここから耳が痛いんですけど、対立構図にならないように相手を巻き込んで変えていく手法っていうのはちょっと身につけたいと思いませんかご近所付き合いでも家族でも仕事しててもそれ言えますよねでそれをまあしながらやかにやりこなしていると田さんに私はちょっと今日は皆さんを代表しましていか何かご協力していきましたで, <laughs> でこれからあとまた皆様にも期待をお願いしますのでご注意をお願い 恥ずかしながらもともと生まれましたのは、まあ、この地域の子供たちのこともいらっしゃいますように久保田幸子として生まれたわけなんですね、うん、で結婚して白井幸子になったんです、うん、でもまあ夫が白井幸子っていう名前は夫、うん、の人生において自分を幸せにするパートナーの名前じゃないから名前を変えてくれないかって、うん、の白井幸子という妻がいると出世できないっていう事件んですね <laughs> え何もないんですよ かなかったので親には悪かったんですけど、まあそのまあかっこ努力もしないで出世できるのとか思いながらも言で、いやいいまあ名前を変えるだけで出世できるんだったらまあいいかと思って。<laughs> どうだ。どんな名前がいいの？って言ったら、なんかいくつかの過去を言うんですよね。<laughs> でも <laughs> でもすごい。すごい,すごい価格がら。家族が12歳のえっと匂て名前のところがか。 名前しもうなかったあとの名前はもう二十何株とか二十八株とかすごいう名前いとできないのでじゃあ四角かと思って緩和辞典の四角を調べたら、うん、ああやっていいじゃないかと思って,思って、うん、で調べあやにしたんですけれども、まあ、いろいろありまして離婚をしました <laughs> その時にその時の,知られの名前は残しましたもう仕事してたのでそこの調べ。<laughs> 仕事と,との関係でね難しいんですけども白井綾で仕事してましたのでこれをまたまたク久ータ田幸子に戻すことかこれはややご主人に言わなくていい車で離婚の話してたんで,ですけど違いあれでいいけどだから小関は白井幸子だったんです綾は愛想ですからでも愛想ですと名前あの仕事は白井綾でしてた,たんですけどまたあの人市長に挑戦させていただきましたら。 条例とか法令に基づいて使う市長の名前は戸籍の名前でないとだめなんですよですから中証明で証明書の尼<ー><え>崎市長皆様の,あの住民票の戸籍のところの名前なんては使えないんですよ<ー>っていうことになってどうするってなったわけですね、うん、そしたらその白井幸子に戻す、まあ、白井幸子を使うっていうことが一つの,あの、まあ、普通の考え方なんですけど白井幸子私も だからもうあの離婚の人ですね、知らないっていう名前にそんなに愛着はないけども、でも知らないあれには愛着はあったけど、知らないタコに戻っのは何にもないわけですよね、久保田さんに戻だった,ったら、まだと思うけど、どうしようと思って、でもね、すっごい悩んだんですよ、こんな悩ん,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 んで、知らないっ席を変えようと思って、母にも何も相談せずにあの、家庭裁判所に行って、実際に使ってましたから、すぐに降りるんです、その場合は、<laughs> まあそれ、2、3日降りるんですよ、ね。 もうミラクルですな、市長があったと言ったけど、うん、私ももう少し悩んで、もう少し苦しかったんですけど、やっぱり変えてしまうという、を本当に変えてしまうということは。うん、それ